岡部、何してんのよ。今、壊そうとした。何も壊さなくったって、タイムリープはしない、そう決めたんだからそれでいいでしょ。聞いてんの？あ、ちょっと！そこのドキュン男、いきなり飛び出したと思ったらこんなところにいたか。なあクリスティーナ。何よ。今何時だ。5時38分。ねえ、そんなところでドキュン行為してる暇があったら買い出し付き合いなさいよ。どうなの？買い出し来るのか来ないのか。クリス。初めてまともに名前呼んだな。助けてくれ。助けてくれ。話して。あんたがタイムリープしたのは分かってる。あんたに誰かから電話がかかってきたと思ったらいきなり豹変したから。私の目はごまかせない。何があった？マユリが殺された。全て俺の責任だ。セルンにハッキングしろなんてダルに頼まなければよかった。タイムマシーンを作ろうなんて言い出さなければよかった。モエカをラボメンになんかするんじゃなかった。マユリが死ぬのは全て俺の責任なんだ。
なまずいことが起きようとしてるのに、あんたはなんでここでぼんやりしてるの？わからなくなったからだ。わからないって何が？マユリを助ける方法が。あんたの話を聞いた限りじゃ、時間順序保護仮説は本当だったってことになるのかな。何をしてもどうやってもマユリが死んでしまうんだ。だからタイムリープを延々と繰り返したか。タイムリープマシンは理論上絶対安全だと証明されているわけじゃない。これまでは何事もなく成功してたかもしれないけど、繰り返し使うことでどんな影響が出るかもわからない。もしかしたら時間の輪、つまり因果律から外れるかもしれない。あんたはそんな危険を犯してるの。そのことを自覚して。因果律から外れるとは、SF 小説によくあるでしょ。閉じた時間の輪の中で永遠にさまよい続けるってこと。永久に土地は取らないけど、永久に同じ日からは出られなくなる。最悪の場合、なかったことにされる可能性だってある。存在の抹消。あんたの18年だか19年だかの人生の痕跡すべてを、あらゆる人間が最初から知らなかったことにされるかも。時間を飛び越えることはそれだけ危険なのよ。人間は根源的に時間的存在者である。ハイデガーね。私も今その言葉を言おうと思ってた。お前から教わった言葉だ。いつ？俺はもう何度もタイムリープしている。あ、なるほど。あんたの話が本当だったとして、マユリを助けたい気持ちは私だって同じよ。でもタイムリープマシン制作に関わった人間の一人として、あれを何度も使うことは進められない。あんたはそれでももがく。俺は お前に助けを求めたんだ。もがくために、マユリを助けるために。俺一人じゃダメだったが、クリスの協力があれば何とかできるかもしれない。できると信じたい。力を貸してくれ。無茶しやがって。あんた、壊れててもおかしくなかったんだからね。協力はする。マユリは大切な仲間、ラボメンだから。それにあんたのそんな辛そうな姿見てられない。すまない。謝らないでよ岡部。前に私の父親のことで相談に乗ってくれたでしょ。あの時私結構救われたんだ。だから今度は私があんたの力になる。あんたの
力になりたい。それで一緒に青森まで行ってもらわないと。止めたってタイムリープする気なんでしょ。何しろあんたは狂気のマッドサイエンティスト。いつだって独善的に生きてきたんだから。ちょっとそこは無論だ。わっはっはっはみたいに答えなさいよ。そうだな。調子狂うな。さて、もうあまり時間もないから、これからあたふたするよりもっとじっくり対策を練った方がいい。つまり今からもっと前の時間に飛んでおく。そこで改めて私に事情を説明して。行こう。マユリ本人はともかく、橋田にも話さないの？必要になったら話す。住居侵入罪で逮捕されるわよ。どうせ過去に戻れば今のはなかったことになる。そっか、あんたの主観じゃそうなるわけだ。私の主観だとどうなるんだろう。あんたが飛んだ後、ここはどうなる？そのデータもすぐに取れる。どうした？あ、うん、考えたら思考がループしちゃってた。 D メールのような状態になるかもしれない。その方が楽だけど、悔しくもある。データを観測できないからか。そういうこと。転送先は5時間前にしておいた。つまり午後1時40分くらい。覚えてる？私がタイムリープマシンを完成させたのは2時過ぎだった。時間にルーズな男は嫌われる。感謝しなさいよ。私は時計をよく見る癖があって、何時に何があったかは結構覚えてるの。
リー、岡部、タイムリープマシーンを使うならこれだけは覚えておいて。携帯電話は絶対に手放さないこと。それはあんたの生命線、局所場指定のマーカーなの。それさえ持ち続けていればどの時間へも跳躍はできる。